先輩ジャパニーズカフェへようこそ。ひよこ後輩です。ポリ先輩です。今日もよろしくお願いします。今日のテーマは日本語の遠回しな断り方。遠回しな断り方ですか。考えとくとか難しいですね。はっきり断らない言い方。あれって本当は何を意味してるんでしょう。いい質問ですね。今日はその隠れたメッセージを一緒に紐解いていきましょう。その前に前回の話を少しだけ。前回はのにとけど、逆説のがっかり感の違いでしたね。のには感情が強い、けどは柔らかい。そのニュアンスがまだ皆さんの中に残っていたら嬉しいですね。じゃあ今日もよろしくお願いします。実はこの前ちょっと恥ずかしい失敗をしまして。何があったんですか？ご近所の人に週末ご飯食べに行きませんかって誘ったんです。いいですね。それで？そしたらちょっと予定確認してみますねって。出ましたね、その言い方。私、はいそうですね、お返事待ってますって帰ったんですよ。でも1週間経っても2週間経っても何も連絡なし。なるほど。それはもう答えが出てましたね。そうなんですか？予定確認しますねって確認してたんじゃ。そこなんですよ。日本語って断るときにはっきり言わないことが多いんです。じゃあ私完全に空気読めてなかったってことですか？いや、これは多くの学習者が一度は通る道です。だから整理しておきましょう。じゃあまずそもそも論なんですけど、なんで日本の人ってはっきりノーって言わないんですか？いいといいですね。一言で言うと、相手との距離感を守りたいからです。距離感ですか？そう、日本語には角が立たないっていう感覚があるんです。角ですか？鋭い言葉をぶつけると空気がピリッとする。それを避けるんです。断るっていうのは基本的に相手の希望にノーを返す行為じゃないですか。そうですね。だからそのままだとちょっと痛い、お互いちょっと痛い。確かにノーって言われたらちょっとへこみますもんね。だから相手の顔を立てるっていう発想が出てくる。顔を立てるですか？誘ってくれた相手の行為を否定しないようにする。これが大前提です。なるほど。だからまず嬉しいっていう反応を入れてからお返事をぼかすんですね。表現が柔らかくなる。これが配慮ですね。配慮、ちょっと N1 っぽい単語ですね。そうですね。気遣いよりもう一段ちょっとフォーマルな印象。覚えておきます。もう一つ大事な視点があります。日本社会ってこれからも顔を合わせる前提なんです。なるほど。今日強く断っちゃうと来週もまた廊下で会うわけです。気まずいですよね。確かにそれは嫌ですね。だから関係性を一回きりで完結させない。続く前提で柔らかい言葉を選ぶ。言葉の使い方でもう次回の予感まで埋め込んでるんですね。それがネイティブの感覚なんですね。じゃあ具体的によく聞く遠回し表現リストアップしましょうか。いいですね。代表選手5つぐらいいきましょう。1つ目いきます。考えとく。出ました、私のやつ。これは本当に考えるケースもあるんですが、社交辞令の場合が6割。6割。感覚値ですけどね。2つ目は？ちょっと難しいですね。難しいって言ってるから本当に難しいタスクなのかなって思っちゃう。そこが罠なんです。難しいはほぼ無理と同義語と思っていい。じゃあちょっと厳しいも？ほぼ同じ。厳しい、きつい、全部ノーのオブラート版です。オブラート、面白い言い方。3つ目、予定確認しときますね。私のやられた。もちろん本当に確認するパターンもあります。でも相手の側から具体的な提案が返ってこなかったら、これも遠回しのノーです。金曜の夜だったら大丈夫ですとか言ってくれないってこと？それです。具体的な代替案が返ってこない時点でほぼ答えは出てます。次、4つ目。検討します。持ち帰って検討します。それビジネスのドラマで聞きます。これはほぼ9割
お断りの婉曲表現と捉えていいです。9割。強い断りだけど相手に逃げ道を残してます。会社に持って帰るという形で。なるほど、逃げ道付き。最後5つ目、機会があればぜひ。これも超よく聞きます。なんかいい人っぽい。そう、すごく感じがいい。でも機会があればっていうのはその機会を作る義務はないっていう前置きなんですね。なるほど、未来の可能性を残しつつ今は逃げる。そう、まさに角が立たないの典型。ここで疑問なんですけど、じゃあ本当に検討してくれてる時と社交辞令の時、これってどうやって見分けるんですか？3つのチェックポイントがあります。順に行きましょう。はい。1つ目、いつまでに返事をくれるっていう具体的な期限が出ているか。来週中にはご連絡しますとか？そう、それです。期限が出てるときは本当に検討してくれてる可能性が高い。なるほど、期限なしはサインなんですね。2つ目、相手からこちらが知らない情報を聞いてくるかどうか。それ大事ですね。予算はおいくらですか？他には誰が参加しますか？みたいな質問が返ってきたら、それは本気で考えているサイン。それなら誠実そうですね。3つ目、声のトーンと間。間？そう。そうですね。みたいに声が下がって間が長い時。それ私の時絶対ありました。ひよこ後輩、その人声下がってませんでしたか？変わりまくってました。今思い返すとめちゃくちゃサイン出てたんですね。それを汲み取れるようになるとお互いに楽です。汲み取る、これも N1 級の動詞ですよね。そう、相手の気持ちや意図を表に出てない部分まで読み取るって意味です。それができればもう中上級ですね。じゃあ逆の話、私が断りたい側だったらどういう順序で組み立てればいいんですか？型があります。3段構えで覚えるといいですよ。3段構え。1段目、お声掛け嬉しいです。まず好意を受け止める。脳から入らないわけですね。2段目、やんわりとした理由と断りの含みを入れる。例えば？ちょうどその日家族のことでバタバタしていまして。なんか具体的すぎず抽象的すぎず。そう、これが微妙な安牌。具体的すぎると後で嘘がバレる。抽象的すぎると誠意が伝わらない。難しい。慣れですよ。3段目、最後にまたの機会にぜひ。ここで機会があればが登場するんですね。そう、未来へのドアを完全には閉めない。これで関係性が続く。優しい設計ですね。ただし注意点があります。何ですか？押し付けがましく長い理由を並べないこと。詫びすぎるのも逆に重い。押し付けがましい、これも今日のキーワードに入れていいですか？もちろん N1 級の形容詞。相手に自分の都合を一方的に押し付けてくる感じを一語で表せる。ノートに書きます。ところでちょっと哲学的な質問してもいいですか？どうぞ。これって嘘じゃないんですか？本心と違うことを言ってるわけですよね。ここで出てくるのが建前と本音という概念です。有名な単語。建前は社会的に表に出す言葉、本音は心の中の言葉。2つあるんですか？いつも。場面によります。でもそれは嘘じゃない。社会で人と関わるための潤滑油みたいなものです。潤滑油ですか？これからもよろしくという気持ちを形で表しているんです。なるほど、優しさのフォーマット。そう、まさにそれです。だから暗黙の了解として聞く側もそれを察する。でも今回暗黙の了解、これも N1 ですよね。口に出さなくてもお互いが分かっているというニュアンス。日本社会の革新ですね。でも外国から来た私たちはどうすればいいですか？焦らなくて大丈夫。最初は誰でも私みたいに体験して少しずつ慣れます。私もちょっと安心しました。じゃあ最後にもう一個、具体的な場面教えてください。そうですね。例えば職場で残業を頼まれた時。リアルな場面。私もできれば残りたい気持ちはあるんですが、今日はちょっと約束がありまして。まず
できれば残りたいって好意を受けるところから始まってる。そう。その後でちょっと約束がありましてとやんわり理由を出す。ちょっとここで聞きますね。ちょっと一語で断りの色がふわっとつく便利な副詞ですよ。そして締めに、また次の機会に。完璧。三段構え、押し付けがましくならず相手の顔も立てる。これで全部つながった気がします。じゃあちょっと整理してみましょうか。今日のキーフレーズは角が立たない。もう一回お願いします。角が立たない、鋭いトゲがない、表現が穏やかというイメージです。断っても相手を傷つけない言い方ですね。そう、三段構えで作る優しい断り、これがキーですね。覚えました。じゃあクイズ。ちょっと厳しいですね。これ本音は何でしょう。 3、2、1。正解はやんわりお断り。無理だけど相手を傷つけない言い方ですね。もう一問お願いします。考えとくねと言われて2週間音沙汰なし。さて答えは 3、2、1。 A。これも社交辞令のお断り。期限と具体性が負ければ答えはほぼ出てます。今日も最後まで聞いてくれてありがとうございました。考えとく。難しい。機会があれば。サインを汲み取れると人付き合いがぐっと楽になりますよ。焦らず少しずつ慣れていけば大丈夫。私もまだまだ修行中です。聞いてくださっている皆さんの暮らしの中での発見、ぜひコメントで教えてください。ではまた次回。またね。